い、どうもこんにちは、裏切りマンキーカングです。はい、というわけで本日もスプラトゥーン2の動画を撮っていきたいと思います。はい、ニシエモン、ニシエモン、ニシエモン、縄張りバトルが勝てないよ。そんな、フージ君にはデデデデデデーボールドマーカーいやじゃあね、はい、あのドラえもん似てねえわって言おうとしたんだけど、うん、のび太でもドラえもんでもないんだよね。本当にただの20だ。いやでも今だいぶ120だったでよ、はい、俺は。あ、だから西澤の中の120のドラえもんでしょ。うん、あれも限界。いやもう世間的には20よ、もうそれは20ドラえもん。20もらえんの？20もらえる。頑張りで20もらえる。ああ、よかった。はい、だけどボールド、これがすごいんだよ。あらら、いや、縄張りバトル、いや俺ボールドのイメージは、まあ、三角で倒せるっていう、うん、そのすごい強い、あの近接が、近接が強いっていう武器だから、結構ヤグラとかそういうのでこうババババッと倒しに行くみたいな。あれで終わらされちゃった。はい、全然全然。あ、そうなんですか。縄張りでこそ輝きますので。あ、そうなんだ。確かになんかイメージ、よく見るイメージはあるんだけども。はい、あ、じゃあその縄張りで今ボールドが熱いということで。はい、もう激熱。あ、わかりました。その熱さをじゃあ見せていただくということで、今日は縄張りバトルでいきましょう。おい、さあマンタマリア、はい、うん、いますけども、でもやっぱ縄張りバトルはその最後の30秒が大事っていうじゃん。もう本当に最後の30秒が全て。うん、だからそのやっぱ大会とかでさ、うん、スクラトゥーン甲子園とかで、うん、やっぱその上位に行ってる人とかっていうのは、それまでのそのゲーム作りというかがうまいってことなのかね。そのなんつうの、30秒にかけてる動きをしてるの。結構、ああ、そうかけてる動きしてると思うよ。うんうんうん、で結構大事な要素として縄張りの、うん、まず、自陣しっかり塗る。はいはいはい、本当隙間なく塗る。まあこれ要するに絶対取れる点数だもんね。そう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 、うん、敵に塗り替えされにくい場所だから、うんうん、まあ点数取りやすい場所だから、ここは絶対塗るっていうのと、はいはいはい、残り30秒で死なない。あ、やられないこと。絶対死んじゃダメ。そう、倒しまくるとか止めに行くじゃなくて、やられずに塗り続ける。そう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 、はいはい、確かにね。あーと行って、さあいいですね。そうなるとやっぱおのずとその帰るためのね、経路をあの確保するっていうところに意識がいきますね。うん、死なないっていうのは大事だね。これはいいね。さあ、そして味方をね、やっぱり狙ってる敵はね、後ろから狙ってあげたい。多いですね、トム倒してくれてる。さあ、他のね、ガチマッチと違ってあれですからね、その目をつけるところが全体だからね。そう、全ての死なないってのと、うんうん、あ、最後に、うん、敵陣に塗り跡を残す。なるほど、はいはいはい、どんだけ序盤の2分ぐらいで敵陣塗れるかなんですよ。あ、なるほどね、うん、それはあの敵の動きを止めるってこと。その違う、あれ違う、塗り残しを作る敵陣に。はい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 。あ、確かに、そのそれを超綺麗にしてたらめちゃくちゃ時間かかっちゃうから。そう、ある程度やっぱ塗り残し出ちゃうのよ、端っこの方とか特に、うん、はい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 。そのためのそのちょろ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 っとね、少しずつ、そうそう、古典をね、古典を自陣ですらさ、うん、塗り残し出てるじゃん。まあね、端っこの方とか、はいはいはい、そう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 、そういう意味で、うん、自分の動きで塗っちゃえば、あー、後ろから見ていた。そう、そこでね、カーリングが強いのよ。あ、なるほど。敵陣に流して、敵陣塗れちゃうから、塗りながらこう、抜けてったりとか。そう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 、はいはいはい。なので、うん、なるべく敵陣に邪魔しに行くと。そう、いいですね。確かにこう、結構ね、いろんなところから流せるんですよ、カーリングで。実は、あ、ほんとだ、ちょっとふわっとする。こう、うんうんうん、そのすぐポトッと落ちるんじゃなくて。そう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 。これ前作のそのチェイスボムよりももっとなんか、うん、ふわってしてる感じだね、うん、だよね。さあ、真ん中らへん、あ、でもちょっと相手も相手で、ね、それを意識し始めてる、ちゃんと見てる人いますね。さあ、残り30秒の時点でお互いに落ち抜けてるね、抜けましたが、抜けてますね。まあ、抜けたのはもう戻ってくる味方に任せて、こっちも同じぐらい邪魔しに行くっていう。このセンサーは結構うざいな。うーん、嫌ですね。さあ、縄張りは特にセンサーが機能するルールかもしれないですね。他のルールと違ってこんなとこにいんのかいがね、見やすいっていう部分で。さあ、でも邪魔してますよ、かなり。さあ、やっぱりいいね。やっぱ追いかけてきたのがカーボンだったけども、うん、カーボンとじゃ塗りの差が出るけど、ちょっとこれ微妙だな。いや、全然勝ってる。全然勝ってる。全然勝ってる。あら、全然勝った。約2倍勝ってる。いや、すごいね。確かに相手の陣地へのこの傷跡がでかいね。そうだね。うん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 。もうこれ、
それが結構ボールでやりやすい。そうで抜けて最後何枚持っていけるかよ敵を。はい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 、その西沢に目を向ける。そう追っかける人が何人いるか俺に。なるほど。3マンタマリアですね。 OK、さあこのマンタマリア号でのボルドゥ。そう、あーいいですよ。なんかやっぱりあんまり見ない武器とかあるね、縄張りだから。そうだね、まあ、うん、気軽に持ってるね。うん、素晴らしい。見ないもんこのでかいの。キャンピングシェルターはね。でかいやつ、キャンピングシェルターはね困りますよあれは本当に。さあから塗って、かなりねまず自陣を塗っておくってのは大事ですね。そう、自陣は大事。はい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 、自陣塗ることでまあ相手のね動きとかも分かりますので。さあそうなんだよね。いいよ、そしてここでスーパージャンプを使って着っていく。いいですね。さあスーパー着地、スーパージャンプ、スーパー着地、これかなりいいですね。強いよ。うん、相手はねここに降りてくると思ってあらかじめ倒す準備してるのに急にマーキング出て急にやられるっていうこの強みがありますので。そうだね、上のスペシャルマークちゃんと見てないとやられちゃうね、あれは。いやでもかなりむずいけどね。マークが出て上にはボールとか溜まっててということはって結構ね、上手い人じゃないと。まあ、てか、あの状況で飛んでくるって大体数着なんだよ。まあ、そうかそうか、うん、なるほどね。確かに倒してなくて飛んでくるのは数着っていうイメージはすごく持った方がいいかもしれないね。そう、うんうんうん。さあ、あー、いますね、ここね。いますけど、あー、この返り討ち、あれ、あ、味方が倒した。なるほどなるほど。さあ、返り討ちにできちゃうのもスーパー着地の強み。いいですね、他の武器と違って持続性は全くないんですが、その分速攻性、そしてかなり雄弁な、有便ではないね、有利だよ、有効な行動ができる。さあローラにやられて、やられてますね、前の方で。さあホイールがやられて、塗りが大事、頑張っているけども、塗りが大事。いよいよナイス塗りだよ。さあカーボンがね結構前で頑張ってくれている。ていうかみんな前来ている。前に来る武器ばっかりなのか。さあそうですね、倒せる武器が多いが、見られたか。ちゃんと見て塗り除去ね。で自陣の塗りがやっぱ甘いね。あ、ほんとだ、うん、ちょっとまだのかね。まあ、真面目にやってる人いないんだろうけど。あー、ちゃんとその手前縄張りというものに対して。あー、なるほどね、うん、縄張りをこう詰めてる人は。まあ、ノラだとね、なんか割と好きな武器持って、うん、スプラトゥーン楽しむっていう人が多いと思うから。まあ、練習用のね。そう、でもやっぱ縄張りでも俺は負けたくないんで。常にね、常に負けない。はいはいはい、はい、しかもまあ、基本的にそのね、公式大会とかは縄張りだったりする。そうなんだよね。まあこれは任天堂さんがやっぱ一番推奨するルールはこれなんだよね。うん、いやでも全て詰まってるよ。はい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 、はい、全て詰まってる。全然動き変わるもんね、ガチマッチやった後とかにやると。そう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 。でね、そのテンポが割とゆっくりじゃん。そうだね、ゲームスピードが。まあまあまあ確かに、そう、うちのチームね、縄張り練習してからね、他のルールめっちゃ強くなった。なんかその見つめ直せる。そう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 、動き方とかその合わせ方。ああいいっすね、サポートの仕方を。はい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 、割と見つめ直せたかなと今回の縄張り練習で。あ、これはいいことですね。ああ、なるほど。さあ最後は止めたけども、まあまあまあ、こんだけ押し込んでればね、驚くべきほどのね、うん、この塗り状況。あら、すごい、綺麗、自陣も綺麗に塗れてるね。いいね。俺子供の頃やっぱ塗り絵これできなかったの。あ、綺麗に塗れなかった。こうやってやって終わった。だから弱いのかもしれない、縄張りの。幼少期のなんか経験が出てる。出てるかもしれない、縄張りには。素晴らしいですね。さあ、富士坪スポーツクラブですね。はい。さあ、ここの縄張りといったらなんかもう試写会なイメージがいまだに抜けないけども、うんうん、ボールの味方にいて、さあ、相手にもいる。オッケー。いいですね、ボールの人気。いきますよ。さあ、この、やっぱり、ね、強い、ボールの強みをね、押し付けつつ、さあ、この縄張りのいいところをどうなんで、うわぁ、右が危ない。よ、一緒に降りた。さあこのね、やっぱ縄張りのねいいところであり、そして難しいところである、このねどこにいるかわからんっていう、これがねやっぱりすごく、いやー、いい逃げだ。さあちゃんとね相手は自分の距離を保ちつつ戦う、素晴らしいですよ。距離感を大事にしてるのはねかなりいいこと。さあぐーっと前行って、このゴールこれね今回意外とビーコンが、うわぁ、見づらいイメージありますね。色がついたことで逆に。危ない。さあ、降りて、戻って、周り塗って、やっぱこの縄張りは、あれだね、下を塗らなきゃいけないっていうのが、おぉ、出た。
柵のさ、あれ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 あの柵の横にさ、横にスーってなって、ね、そうそうそう、で塗らずになんか前あれやめてほしいよね。あれどういうなんか仕様というかね。いやもうあれなんかそういう仕様よどういう仕様っていうかそういう仕様の乗り上げちゃってるからインクが出ないんだよ。そうそうそう、インクを出せなくなっちゃってるみたいな。さあ2人ともボールドがあれ溜まってますね、スーパー着地。さあこのね、縄張り、あでも縄張りはやっぱこの詰める、前に詰めるという行為がかなりね成功法なので、そこが厳しいというかね、相手はちゃんとそれを崩せないとずっと辛い目に遭うというね、それが素晴らしく難しい。さあお茶濁して、あーいいですね、いいボム、ああやって追い払うボムはねかなり優秀ですね。さあいいよ、縄張りならではの動きしてるね、やっぱり、うん、こんなに常に奥にいるって、まあでもボールドだからってのもあるんだろうけど、そうだね。あ塗り拭きよりね、まあ、塗り拭きも関係なく強いですからね。自陣の塗りが甘いな。あれ、ムラがある、かなり。ムラ、うん、があるとね、ムラがあってあの 0.2% とかで負けた時の。そうそうそう、全然あるんだよ。あの後悔。そう。これ絶対やっちゃダメなんだよ。自分のせいの負け、な自分つかさ、相手が強かったじゃない負けってやっぱ辛いもんね。まあ、残り30秒で。はいはいはい。なるほど。それまでは塗る。塗り塗り、うん、今ねもうすでに多分 5% ぐらいはもう回収してるからね。してるしてる、うん、やっぱ端をね綺麗に塗る、いいですね。ゴールドはそれ結構やりやすいね。そうだね、あの短い範囲を全体的に塗るから、もしかしたらモデラーより今塗りやすいんじゃないか、下手したら、うん、多分そうだと思うよね。モデラーが最強だったんだよやっぱり、うん、どうやっても、ね、うん、強かったんだけど、やっぱそっからこれになった感じだね。びっくりするぐらい狭くなったもんね、うん、さあ相手は焦って飛んでいく、飛んじゃダメよ。さあこれ飛ぶと自分ちが、いやもうすごいマーキングされてる完全に。いやーあー最後カーリング流しちゃった。なるほどね、コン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 って、カーリングのね塗りってすごい強いんだよ。いいね、でも右自陣しっかり塗ってて敵陣をこんだけ塗ってればまあ負けないと。あでもそれでも意外とほらそこまで圧倒的じゃないじゃん、うん、ってことはやっぱ大事だったってことだよね。まあそうだね、自陣塗りと相手塗りが、ああいいですね。あでも塗ってくれてる味方も素晴らしい。さあ富士坪スポーツクラブで縄張りの衆いきましょうか。さあ実は初なんじゃないですか、縄張りの衆。縄張り衆初めてかも。うんうん、うわあボルトいますね意外と。まあでも、うん、もう言うことは言ったからそうだよね、言うことは言ったから。ならもう大真面目にもう縄張りやるじゃんとは思う。そうそうそう、大真面目に縄張りやる。まあね、やっぱその練習用のルールみたいな、ね、そうそうそう、あとは百血入りたいとかね。ああなるほどね、うん、人もいるだろうし。そうだね、そうフェス、やっぱフェスの時全然勝てないとかよく聞くもんね、うん、そうだね、俺百血入ったからねあそれを言うためのそれを言うための今振りだったの。百血だからね一応ねじゃなんか全然プレイ時間ない上での百血だから。もうツイッターで見たけどなんかあなんか入っちゃったみたいな感じでしょあれはなんかもう、ね、あこいつこいつ喜んでるなと思って見てて。さあとりあえずこのだって、ね、目指してないのに入ったら嬉しいでしょ。まあ確かになんかあバカ冒涜感があるね。縄張りでこのやっぱりテンションを出すの大事ですね。あバカって、ね、言える縄張りでもそうそうそう、やっぱ絶対これ今のやつダメ、今のやつダメだけど、うん、野良だからいけるだろうっていうあまあ、ね、俺いけるなんとかいけるね。あでも回収してくれてますね。さあでもいますよ、いいのがこうやって抜けていいのが入れてないってことだね、やっぱね全体をこう。いやでも縄張りはねマジで難しいと思うわ、まあ、このマップはね4人で見切れる。あ本当に、うん、ちゃんと抜けとか見切れると。あ抜け道がもう少ないのか、少ないっていうかそんなに、こっからしか自陣抜けれないし。あそうか、左から上がれないもんね。なるほど。さあこの状況、まあ一応ねまだ1分30秒、残り1分間はまだ前菜です。まずはねこの辺だね。あこの辺を抑えれたらまあなるほどね。まあここ初級編、やっぱ最後はあの上まで行きたいけど、はいはい、まずはここを押さえちゃえば相手の足止めになると。そう、おーいいですよ、ぐいぐい投げて、うん危ない、あー頑張ってる、いいよナイス。さあしかし相手も相手でやられっぱなしじゃないはず。さあまだね1分残ってますから、ここでいかにね4押しさせようとも全然油断になりませんよ。この縄張りバトルカウント制と違ってね、こう勝ち切っちゃえがないんで、縄張りはずーっとやっぱり気を張らなきゃいけない。本当に勝ちたいならずーっと気を張らなきゃいけないっていうのが厳しいね。さあでも後ろ抜けはなさそうだね。うん邪魔してるね、2人には良くない。危ない、
そうだね、いっぺんに持ってかれちゃうとこの時間で。さあ残り30秒35秒ですね。さあ35秒間でいいよ。ああいいとこにビーコン置いてる。さあこのビーコンを、おさあしかしここに飛んでいってガンガン投げていく。さあここもスーパー着地、いいですよ。ここで邪魔するの、ガンガン相手を邪魔して相手の陣地を塗っていく。この状況はさかなり相手にとってはね嫌な状況ですが、よしでもう下がってほしい。塗るわ。はいはいはい、あとはできる限りね相手のインクを増やさせない作業。よし、うん、いいんじゃないですか。あ負けないでしょ。これはいいシュー見したんじゃないですか。あでもいい、あ抜けてるね、意外と、うん、あ抜けてんだねこれでも、ね、はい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 、まあ大丈夫でしょう。うん、勝ちは勝ちだけど、まあでも相手を抑えてたからこそ大丈夫だったけど、うん、もしここでさその五分というかさその戦力が、うん、だったらもう結構やばかったかもしれないね。そこやられてガーッと塗られて、うん、いや素晴らしい、いい縄張りです。はいはい、というわけで、はい、縄張りマッチでこちらのボールドにしていきましたけども、うん、いいですね、強いですねボールド。強い。これはいいよ。もう本当にモデラーの、うん、もう変わり変わりというかもう上位互換なんなら。まあ勝手にいなくなっちゃったんだけど。自分からね、うん、うん、自分から衰退しちゃったけども。そうそうそう。はいはいはい、確かにね、その性能をねなんか改めて見るとそのバラバラバラってなるっていうのがかなり濡れるし、うん、逆にで三角っていう。これはね、かなり強い要素がありますけども。まあ、やっぱカーリングが強い。はいはいはい、はい、うん。敵陣に投げるカーリングが強い。うんうん、ってのと、まあ、抜けた時の塗りのスピード。うんうんうん、うんうん。で、スペシャルも170で溜まると。ああ、溜まりやすいよね。うん、かなりね。おすすめです。いや、かなり今優遇されてますね。うん、縄張りだとかなり強いと思う。ガチマッチだ、ちなみに。ガチマッチだと、ちょっと微妙かなって。あ、そうなんだ。うん。なるほどね。その周りがやっぱそのかなり自由に動ける状態がカーリングとかでかなりシナジーしてるっていうところが強い、うん、なるほどね。ああじゃあもうフェスとかで使う場合もかなり、いやもう超オス超オス超オスそうか、前までねプロモデラーがいっぱいいた中でこれがボールドに変わってたということで分かりました、うん、ぜひともね次のフェスで皆さんボールドを使ってみてください。はい、というわけでここまで見ていただいてありがとうございました。コメントや評価ボタンのクリックもお待ちしてますのでぜひともお願いします。というわけでまたお会いしましょう。さよなら。